はい、皆さん、こんにちは。今日はサムネイルの通り、世界初のイコライダーの師匠 AI が、師匠というようなタイトルを付けさせていただいた。お話をさせていただきます。皆さん、音楽制作をするときに、イコライザーで悩むことってないでしょうか？特に初心者の DAW を使っている人、もしくは今回このソフトを作ろうと思ったのは、AI ガスのスタジオという新しいバージョンが先月から動くようになってですね。なんと11月の13日には DAW と同じようなイコライザーというのがトラックにかけれるようになったわけです。もうそんな情報は見ましたか？私も動画は上げています。角の画面です。右側の方を見てください。このようにパラメトリックイコライザー、これが使えるようになっているわけです。でもここで思いました。もう長年音楽制作というのをやっています。でも最初の頃って誰でもそうだと思いますが、イコライザーこれ、どんな風に使ったらいいのかな、そんな風に思っている方もたくさんおられると思います。なぜならイコライザーとかミキシングというのは、オーソドックスなやり方というのはありますが、楽曲によっても違いますし、好みによっても違います。ですから昔からの音楽のプロというのは、学校で長い時間学んだり師匠についてですね。サウンドのこととかは覚えていったわけです。まあ、こういうような傾向があるなとかいうようなものを、どんどん経験とともに掴んでいくからです。でもそうしていたら、上達には長い期間がかかりますよね。そして今言ったように、なかなか人に教えれるというようなものでもないわけです。でも本当に教えられないのか。今これだけ AI が発達してきたから、AI に教えてもらえばいいじゃないか。そう誰でもが考えると思います。AI の学習の中にはプロのエンジニアがイコライザーをかける時のノウハウのようなものが十分に詰まっています。AI ができていないことといえば実践ということぐらいでしょうか。知識としては備わっているわけです。その知識とそして AI が弱い経験、それは補えばいいんじゃないか。そんな発想でできたのが今画面に表示した村長の AI EQ アドバイザー、このプログラムなんです。早速やっていきましょう。ゲストとして続けるというのがありますよね。皆さんも今すぐでもですね、ゲストとして続けるというのでやっていただくと、ボーカルのみなんですけれどもイコライザーのかけ方のアドバイスというのを体験してもらうことができるように開発しています。今回はこのソフトを買ってくれた人がメンバーとしてログインする、そんなやり方からスタートします。ここにメンバーとしてログイン全機能利用可能という風になっていますよね。ノート記事で購入してくれたところに、ここに入るパスワードというのが発行されます。そのパスワードで入っていただきます。もちろんこのパスワードは定期的に変わります。そうでないと、このパスワード1回漏れたら、悪いことをするつもりなら、誰でも使えてしまうから、その辺のところは仕組みを作っています。ではこれでですね、ログインしてみましょう。ログインするとこのような画面になって、最初はもう一度ログイン画面のようなものが出てきます。最近その AI とかに登録するときとかも、Google のアカウントとか Apple のアカウントでできるのと同じような画面が出てきますので、自分の好みのアカウントで入ってください。そうするとこの画面が出てきます。ここでハンドルネームというのだけ編集できるようになっています。自分の好きなハンドルネームを編集してください。最初はここが空になっていると思います。そしてお知らせ機能というのがあります。これを見ていただくと、まだ一つしかありませんけれども先生の方から管理者よりということでご挨拶の文章が書かれています。そしてここではダイレクトメッセージができるシステムを作っています。左の紫は先生が回答したところです。右側がメンバーさんがちょっとした相談事とかを書けるようになっています。今はテストですから入会しました。いろいろ教えてください。という風にして、あとはあいうえをかけくけ後最終テストします。というようなこんなことでテストになっているわけですけれども、このように皆さんと会話ができるようになっています。この機能も、もっともっとアップデートも考えています。さあ本題の話に行きます。戻ったらこれがトップページです。あっさりしたトップページですけれども、
EQ 提案を始めるというボタンがありますので、これを押します。すると音楽ジャンルを聞いてきます。ここでジャンルを選択します。こんな風にありますが、その他というのも入れれるようになっています。ちょっと選んでみましょう。するとこのように手入力できるジャンル項目、これが出てきます。今回はよくある J-POP を選択します。そしてここで楽器のカテゴリーというのを選んでもらいます。このカテゴリーハスの AI のカテゴリーと同じようになっています。ちょっとスノーを見てみましょう。スノーのトラックメイクをするときにこのようにリストがあります。ドラム、ベース、ギター、キーボードという順で並んでいます。12種類の大枠があります。それと同じようにこちらでは12の大枠がスノーを意識して分類というのを作っています。例えば、ボーカルというのを選んでみましょう。そうしましたらボーカルといっても色々ですよね。男性とか女性とかそれを選択します。例えば女性ボーカルそうしまして、次は求める音の雰囲気というのをざっくりした選択をしていただきます。落ち着いた感じこんな感じを選択してみましょう。そしてここはあまり聞き慣れない言葉ですけれども、イコライザーをしてミキシングという行為をしようと思ったら、楽曲全体がとってもたくさんの音でできているのかできていないのか、そういうことによって、イコライザーの使い方というのが変わってきます。一番わかりやすいのはギター弾き語りボーカルと、ギター2つのトラックしかないようなものは、ここでは隙間多いという、ソロデュオというところなんかを選んでいただいたらいいという話です。通常はミディアムでほとんどはいけると思いますが、音数が多いというのは、ハードロックなんかで、ギンギンに音が詰まったような音楽という時には、一番下を選んでください。今回はミディアムを選びます。そしてボーカルを選んだ時だけが、ディエッサーというのが出てきます。ディエッサーというのは、サシスセソのような発音の時に空気音のような、シッシッシッこんなような音が耳障りになることがあります。これを軽減したりするのがディエッサーという機能になります。これを使うという風にチェックを入れてみましょう。そして一番最後には要望を言います。例えばこんな風に入れてみましょう。高音をハスキーに歌わせたいとかいうことです。ここまで来て大体お分かりいただいたでしょうか。いわゆる皆さんの要望というのだけを言うわけです。難しいパラメータのことは考えなくていいです。通常 DTM を勉強すると言ったら、そういう難しいことを覚えるわけですけれども、これは雰囲気みたいなものを AI に伝えるという機能なんです。これができたら下の EQ 提案を生成する。このボタンを押します。だいたいに3秒で出てくるようになります。はい、出てきましたね。そしてこれも2通り出てきてくれるようになっています。さっきのディエッサーというのがここで谷のように作られています。そして B のパターンというのがありまして、ここにタブがあります。こちらを押すと B パターンです。はい、こんな風になって、もう経験者の方はわかると思うんですが、だいたいいいライン出てるなという風に思っていただけるんではないでしょうか。はい、低音の折れ曲がっているところが 120Hz ぐらいでしょうか。この辺でローカットがされるようになっています。もちろん A の方もそんな感じになっています。ちょっとカーブの度合いは違いますけれども、A の方は思いっきり高音いわゆる人間がほぼ聞こえないようなところを落としています。でも先ほどハスキーにって言ったようなディエッサーのちょっと手前は盛り上がっていますよね。これが100点のイコライザーというわけではありません。でも大体の雰囲気というのがこれを見たらわかると思いますし、おおむね間違っていません。そしてこれはチャット GPT の持っている音楽制作のイコライザーに関する英知をここに引っ張ってきているわけです。それだけではありません。今日まで経験したようなことをどんどん追加できるようになっています。その追加できるようになっているというところは後半で見せたいと思います。そしてグラフが出るだけかよ。そうではありません。ここにパラメトリックイコライダーの数値が出るようになっているわけです。スノースタジオのイコライダーというのは、このようにバンドが1から6まであります。これを無限に作れるようなイコライダーも最近はあるんですけれども大体は6バンドとか8バンドとかいう風になって
この各値を設定していくようになります。例えば2のバンドというのは、このように下に3つのダイヤルがあります。左からフリケンシーゲイン Q という風になっています。日本語に直すとここが周波数ですね。帯域のことです。そして、ゲインというのは、強く出すのか抑えるのかということです。Q というのは、カーブのことです。ちょっとわかりやすくビューンと上の方に上げます。Q というのはこのカーブを尖ったようにするのか、なだらかにするのか。これが Q というパラメーターです。そしてこの山形になっていることをピーキングとか、先生のソフトではベルとか呼んでいます。そして先ほどディエッサーで使ったこれというのは、ノッチと呼んだりします。ノッチに変えてみましょう。このようにギューンと谷のようになります。これがソフトでも、全く同じようにここにパラメーターがあるので、この値をスノーもしくは DTM ソフトのイコライザーのところに、数字をそのまま入れてもらったらいいだけになるということです。一番上にあるハイパスという、このローカットをする部分ですね。これはゲインというのがなくて、レゾナンスというパラメーターになっています。そして高度な EQ ソフトならこのカーブを1オクターブで、どれだけ下げるかということで、マイナス10に下げたり、マイナス48下げたりというようなことで、カーブが違うようになるわけなんですけれども。今回、スノ AI のソフトに合わせてということで、1オクターブでマイナス18というカーブに固定で開発させていただきました。何せこの数字を見ながらやるのにですね。スノーとこのようにタブを切り替えててここに入れて、また覚えていないから、これをですね、メモしておきたいわけですね。そうでないとこの行ったり来たりが大変ですよね。ですからこれで PDF ダウンロードという機能をつけました。これを押してみましょう。そうするとファイルにダウンロードできます。今回はダウンロードフォルダーというところに保存をすることにします。保存を押します右上にダウンロードできましたね。このダウンロードを立ち上げてみます。はい、見てください。村長の AIEQ アドバイダーということで、その下はちょっと小さい字ですけれども、このファイルがややこしくなったらダメなので、ファイル名をつけています。今回はボーカルの女性ボーカルでそして、日付と時刻これが書かれたファイル名になっています。自分が選んだ J-POP で女性ボーカル雰囲気は、ダークでミックスの密度は、ミディアムこのプリセット A は、どんな感じなのかということを、低中域でダークを 4.5kHz をブーストして、ハスキーを両立という風に書いています。自分がハスキーにしたいというようなことを言ったからですね。このようになっているわけです。今後皆さんが使ってくれる頃には、少しバージョンアップを予定しているんですけれども、AI 小僧尊重のアドバイスということで、500Hz カットで濁りを減らして、4.5kHz でハスキーを強調という風なアドバイスを出るようにしています。もう後に3行増える予定をしています。すぐにアップデートをしていきます。下の方がパターン B です。同じようにアドバイスもありまして、A と B のグラフを同時でできるようになっていますですか。左寄せにしてこちらの方を右寄せにする。画面を2分割したりということができます。分割ラインをもうちょっと左にしてみましょう。そして、スノー AI の画面を見ながらですね、入れていただいたらいいわけです。バンド1個の1行目を見てください。ハイパスという風になっていますね。ハイパスというのは、この選択されている。こういうものです。周波数は90という風になっていますので、今、45ですが90に上げます。はい、大体のところでやっていきますね。そしてこのレゾナンスが 0.7 という風になっています。バンド2というのが 180Hz という風になっていますので、バンド2を 180Hz のローシェルフにします。これですね。そして今はざっくりしていますけれども、ここで入力することもできるんですよ。180という風に数字入力して、エンターをすると一発ですることができます。そして 2.5dB ちょっと落とします。次は 0.7 の9です。次は3つ目に行ってみましょう。3つ目はベルです。500のプラス 2.5 ですので、500のプラス 2.5 数字入力の方が早いですね。
そして9は1です。次ですけれども 4.5kg のベルになっています。4.5kg ということは4500ということです。そしてプラス3そして 1.5。はい、次はノッチということになっています。5番。ノッチ周波数は7000です。そして9は46番目に行きます。6番目はローパスになっていますので、このままでいいですけれども、ここが15000レゾナンスが 0.5 ちょっと近づけてみますね。左側のグラフです。右側のスノスタジオのグラフと見比べてください。ほぼ同じようなデザインになったと思います。ちょっとグラフの精度で微妙に違うところはあると思うんですけれども、このようにちゃんと再現できるということが分かっていただけると思います。このようにしてイコライザーを作っていけるわけです。もう一つだけ簡単にやりましょう。もう一度やり直すというときは、この下に新しい EQ 提案を作成という風に押します。今度はベースなんかをやってみましょう。ロックのベースそしてベースの中でもエレキベースなのか、スラップベースなのか、シンセベースなのか、シンセベースを選んでみましょう。そして派手なというのを選んでみてそして中くらい。そしてベースですからあまり広域入りません。ですから LPF と書きましたが、ローパスフィルターで 1500Hz 以上はカット。こんな風に知識がある人は自分で言ってみてもいいわけです。でも知識がない人はどうしたらいいんでしょうか。このように高音部分はカットしてこういうことなら皆さんも言えると思いますね。高音部分をキラキラした感じにとかいう風に自分のイメージを伝えればいいわけです。これで作ってみましょう。はい、ちょっと低音を抑えすぎかなとも思いますが、上の方はぐーんとカットしてしまっていますよね。パターン B を見てみましょう。ここなんかはちょっと面白い感じのイコライザーになっています。上級者の方が見たら、ちょっと面白いなでも低音を抑えすぎかなそういうような感じになっています。最初に申し上げたように、100点ではありません。このようになったけれども低音というのは、やめて音楽を聴きながらこれをシェルピングに変えてですね。もうちょっと低音を上げたいな。こういう風に部分的に変更するだけだったらしやすいじゃないですか。このようにして、音作りをしてください。あくまでもガイドという風に見ていただいたらいいわけですけれども、知識が全くない人にとってはとってもいいですし、もう少しこのアドバイスというものも充実していこうと思っていますので、皆さん今までイコライダー何が正解かそして、どこから手をつけていったらいいのか、ということがわからなかった方にもざっくりとしたイコライダーの作り方というのがわかるようになっています。ちょっとログアウトしてみます。そして先生の管理者としてログインということをやっていこうと思います。はい、管理者のページはこんな風になっています。パスワードをこのようにして切り替えることができるように作っています。ですから、皆さんが購入していただいて使っていただく皆さんは、お知らせの機能なんかで、何月何日からパスワードが変わりますということを申し上げますので、そのパスワードに切り替えて入場してください。そしてアクセス解析というのもできるようになっています。どのぐらいの人が見に来てくれたかとか皆さんはどんな楽器のことで悩んでいるんだろうかということがわかるようにランキングのようなものを作っています。そして皆さんがやっぱり J-POP 好きな人が多いんだなとかいうようなこういうグラフも見て研究することができるようになっています。先ほど後で見せると言ったイコライダーのノウハウこれがノウハウの塊です。ちょっと下の方はお見せすることはできませんけれども、これを追加していったら AI が苦手な部分とかを補うようになっているわけです。上の方だけちょっと読んでみますが、6番の EQ だが、6バンド必ず使う必要はないとか、必要最小限のバンド数で目的を達成することとかですね。使わないバンドはオフとして残していいですよとか。最近でいいプロンプトですね。ここにノウハウをプロンプトとして埋め込んであるわけです。そして皆さんへのお知らせ機能。先ほども一つだけご挨拶がありましたが、このようにお知らせの機能とメッセージ管理機能先ほどもテストがありましたように、
ここでユーザー ID1 の方がメッセージをくれたということで、そうなったらここにですね、メッセージが来てますよ、みたいなお知らせランプがつくようになっています。そして見たら既読という風になるんですが、先ほどの逆ですね。右側が先生メッセージで、左側がメンバーさんのメッセージ。こんな風にして、スレッド型でやり取りすることができるようになっています。そしてメンバー一覧まだメンバーはいてませんので、管理者としての先生とメンバーとしての先生がいてるわけですけれども、ここにメンバー一覧というのが出てくるようになっているわけです。イコライダーのテストとかを使えることができるようになっています。メンバーになってくれた人は使う量とかには制限がありません。最初の構想では買い切りソフトということでやりたいと考えていますので、たくさんの費用がかかったりということはないようにして公開しようと思っています。その辺のところは概要欄から見てください。すでに販売が始まっています。12月20日、14時30分まで割引価格で販売しています。何せこれがあれば、大体のイコライダーのガイドラインというのを悩むことなく、師匠がそばにいているようにして聞いてみることができるというソフトです。そして、今はイコライダー、アドイダーへようこそとなっていますけれども、もうコンプレッサーの機能もつけようというふうに考えています。まだスノースタジオにはコンプレッサーという機能はないですけれども、必ずいつかつくでしょう。そうじゃなくても、DTM を使っている方でも、このソフトというのは使えます。スノー AI 作曲だけでしかできないというわけではありませんので、すべての音楽制作ユーザーさんでも上級者の方はいらないと思います。初心者から中級者の方に使っていただきたいな。そんな思いで多分世の中には同じようなソフトってあまりないと思います。これの代わりに今まではイコライザーを攻略するとかいうような書籍とかが売られてた時代があって今では YouTube なんかを見るんですけれども、先ほども言いましたように、あなたのトラックはどんな形ですか？どんだけ楽器がありますか？どんなジャンルの楽曲を作っているんですか？そういうことをいろいろ聞かないと。そしてあなたの要望というのも聞かないと。簡単にイコライザーはこうあるべきだということは言い切れないというのがイコライザーです。でも一つのガイドになるようなセオリーという風になる使い方というのは確かにあるわけです。それを補うようなソフトという風に考えてみてください。このようにとっても便利なソフトはマナス AI で開発されました。先生はマナスの日本のパートナーとして認定されています。ですからマナスを使って開発をしましたが、なかなか一筋縄ではここまで来るのにはいかなかったです。もうここまでできているので、次のコンプレッサーとか皆さんとのコミュニケーションをもう少し強くするようなウェブアプリに育てていけば、とても皆さんにとっても有意義なソフトになるのではないでしょうか。こんな中からレッスンをしてほしいんだけれども、今までは LINE の QR で口頭でヒアリングなんかをしていましたけれども、ダイレクトメッセージができますので、そういう相談とかも乗らせていただいたり、価格の面とかを相談乗ったりとかいうことが、サイトの中でできるようになります。ぜひ皆さん今までになかったようなアドバイスソフト、これを手に取って自分の音楽制作に役立ててください。二顔江島の村長先生の素晴らしい動画を、音声をリニューアルしてお届けしました。この動画が良いと思いましたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録をお願いいたします。今日も聞いていただいてありがとうございました。またね。